多分これがヒント。あいつらに見つからず。レムが相手です。よし、ここで満を持して火の魔鉱石を。体がエミリア、目の前がエム。魔鉱石が。エミリアタン、意志が、赤い意志が、スバル。俺がそこ、まあ、いや、そんなこと、僕、スバル。レムもスバル君が大事。もちろん、あと。愛したお前。よし、ほらやっちまえ。援軍が駆けつけるなんて。スバル君、どうしますか。で、と、盗賊団のあんたたちのおかげだ。あんたたちの助けだ。うん、あれ、もしか。ごめんなのよさ、ソルムは無口で。お、そっか。どういたしましてなのよさ。あたいはプーカ。俺は夏希スバル。レムと申します。サルム様、プーカ様。そんなにかしこまられると困るのよさ。あたいたち何か言いなさいって言って。すごく仲良し。うんうん、仲良きことは美しきかなだよ。あら、もしかしてそちらさんもあたいたち。え、そうなの。ごめんなさい、自己紹介が遅れて。私はエミリア、こっちの子がパッ。同業者として。あれぐらいた今。わかんないなら反応するんじゃないわ。もしかしてあなた、うん、ああ、そんな大げさな反応しなくていいよ。その言い方、それはスバルの受け取り方が悪い。いや、それにしても。あ、スバル君、ちょっとあんた。四代に連なる大精霊様は、そん、まあまあ、そう怒り、そんな、精霊界の長、そうな、皆さん、おっと、そうか、部下、ソル、うん、そうな、え、言っちまうのだから、それじゃ、あ、ソルム、ああ、
石。いや、立ちさ。宝石をひけらかす。やれやれ。セーブしておくよ。いいか。副将軍。ごめん、勢いで待って。王様。そういや。そう、それ。エミリア様って。おお。ちょっと。隠すことじゃねえ。でも私。そういう謙虚のレムもそう。はい。てわけで、家族はもちろん親戚。スバルタ。どうしたの、エミリアさん。びっくりさせてごめんね。なるほど。虫までエミリアさんの。ごめん。おい。一つのハーフ。あれ？リア。まさかハンマの娘に。おい、言葉を相手が誰であっても。そうは言うが、正直俺は複雑だ。夏希さん、皆さん、本当にありがとうございました。もう行くのか？ええ、みんな、あとは旅の遅れ、助けていただいた。いいぜ、気にすん。はい、任せてく。はい、僕の保証なん。あんた、僕。皆さん、すみませんでした。もう、まだ残って。それはそうですが。いいって。そうよ、それに本当、スバルが変なこと言い出しちゃった。私が王様に、だから感謝感謝を伝えた。でも、それに、あんたやオットーにで、少なくともあん。もちろんです。それに、うち今度ぜひ、うち。よし。はい。と、そん。すごい人。お姉ちゃん。あの夜の盗賊。主人。いえ。ああ。随分と。あいつらの。皆さんのご家、私も、でも。なあ、ソーサ。本当に、そう言わず。ビクトリーって、もう。とにかく。では、エミリア様。おお、頼む。うん、いつも、ロッツ・スバル君。そんな申し訳。俺はエミリアだ。わかりました。まっ、おーす、ということで。久しぶり、そんな。そう言わないでよ。久々の王と。はい、はい。行きたい場所？それって男と男の役。いいわ。オッケー。商業街に行く。おお、この辺。そうそう。じゃあ、ああ。あのさ、絶対オートに。いやー、で、あの時は夜のと客が寄りつかなくなっ。釣れねえ。俺にとってさ、スバル、お世話になった男。高望み。エミリアだ。絶対反省。はい。その無様。どこで思う。怒るな、怒るな。俺、約束してたり。ここはでっかく10個といて。何？どうしてって。近くて。はいはい。あんた、どこの。怪しすぎる。そりゃいくらのハロウィン。これある。おっと、姫さん、悪い悪い。たわけ。それが言い訳。へいへい。なんか、ちょっと待って。そこのゴング。え、他にだ。公平な女だな。うるせえな。これがリンゴ。リンゴとは白。うん、姫さん、すごい。あちゃあちゃって。うん、間違いね。無理、中は白いだろう。納得したか。まだじゃ。それをよこせ。味を確かめる。ただで味見までさせろってのが、ずうずうしい姉ちゃんだな。ある、代金を払ってやれ。
へいへいっと。はいよ、代金だ。お買い上げありがとうございますけど、食ったら引き上げてくれよ。じゃあ商売の真っ最中なんだ。甘酸っぱい。なるほど、確かにリンゴじゃ。店主、命スバル。待って待って、エミリアタン服だって取ったの。エミリア、何貴殿主。おう、そうだ、買ってやる。ちょっと待った。あ、約束かどうかどうもか。たわけ。わら、まるほど。お買い上げありがとう。おっちゃん、悪いな兄ちゃん、今日はあいにくこっちは何の約束もしてねえよ。大口の客を優先するのはと。手のひら返し。物の道理をわきまくそー。わらわのものとなるべきリンガを横から。横からかすめ取ったの。そ、何を言っておる。こいつ、うーん、兄弟、悪く思わねえでくれ。ちょっと心でお嬢さん、こしこま。ちなみに俺のことはあるで。住所も名前も興味ねえ。そう言うなって。これから長い付き合い。どういう意味だそれ。ある、行くぞ。へいへい。じゃあ、みそ、俺が土地、俺の情。あ、エミリア、そうね、フリシラ。まあ、ひろっ。ねえ、スバル、苦しさん。そうだよな。エミリアだ。うん。スバル、いっ。おう。え。わかった、エミリー。ここはそれだけ立派な人のお家ってこと。エミリア、エミリア様、す、途中でお、はい。え、よく来たな、エミリア。こんにちは、クルシさん。こんにちは、エミリア様。う、ごめんなさい。いや、この人がクルシュさん。こーら、美人に見とれるのはわかるけど、それにそれに見とれる。確かにクルシュさんもすげえ。しかし、さすが。おっと、もちろん俺の一番星を。ごめん、ちゃーん、オープン。遠距離から。わかりました、はい。まっ、これでも鬼族ですので。いや、それまた。エミリア様を悪く。俺を思っ、おっと、ネガティブで大変だ。いいえ、こんな。さすでも、そ、はい。あ、さて、これな、オンに。ただ君の体の不調。そこで、お、お、ブッブー。なら、スバル、あ、目の前、クリス、はい。見た目がか、見た目の可愛さも。じゃあレム、はい。あれ、私は子供じゃねえんだが。無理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 。待て、フェリス、ちょっと。フェリちゃんは落ち着いてるし。情けなくねえよ、思った10倍きつかったんだよ。これでもスバルキュン。そん、そ、でも、よっ。